こんにちは、ビビットランキングです。皆さんはアマゾン川にどんな魚が潜んでいるかご存知ですか？熱帯雨林の多様な生態系により、アマゾン川には奇妙で不思議なものから異様な見た目をしているものまで、たくさんの魚が生息しています。アマゾン川では毎年の氾濫によって河岸が作られては壊され、作られては壊されという現象が繰り返されています。結果として特定の湖に多種多様な魚が孤立することになり、独自の進化を遂げることになりました。今回はそんな中でも特に有名なアマゾン川の魚を10種類ご紹介します。それではビビッと行ってみましょう。1. アラパイマ。ピラルクー、またはパイチェとしても知られているアラパイマは大きな肉食性魚類で、アマゾン川やその周辺の湖に生息しています。とても大きく、まるで太古の昔に生きていた魚のような見た目をしているアラパイマですが、幸いなことに人間を襲うことはなく、他の魚や鳥を捕食します。そしてピラニアが繁殖している水域でも生存できるほど強力な種類です。アマゾン川ではアラパイマがリールにかかることがありますが、力が強く手繰り寄せるのは難しいでしょう。アラパイマとは赤い魚という意味があります。その名の通り、大きくなると体の側面やヒレに赤い色が出てくることが特徴です。アラパイマはエラを通して大量の酸素を取り込む必要があるため、主に水面に近いところで見つかります。大きさは長さ 2.7 メートル、重さ 90キログラムに及ぶこともあります。このことからアラパイマは世界最大の淡水魚だと言われています。 2. タンバッキー。別名パクーとしても知られているタンバッキーは、植物の種や果実を食す魚で、世界で最も美味しい淡水魚だと考えられています。ピラニアの仲間であり、長さ90センチメートル、重さ45キログラムに及ぶこともある大きな魚です。幼魚の時期は特にピラニアと酷似していますが、これはピラニアの共食いを嫌うという性質を利用した自衛の手段だと考えられています。タンバッキーはアマゾン地域の魚の中で最も金銭的な価値が高い魚として扱われています。理由はその飼育のしやすさです。ミネラルの少ない水域でも育ち、大型の割に味も美味しいため、現地では貴重な水産物として養殖されています。性格もおとなしいですが、大型魚であるため飼育する場合は大型の水槽が必要です。主に水面に落ちてきたゴムの木の種を主食としており、ペンチのように硬い歯で砕いて食べます。彼らはアマゾン川クルーズの起点として有名なマナウスに近い水域で発見されます。 3. カンディル。カンディルはアマゾン川で最も恐ろしい魚の一種です。小さな寄生性のナマズで、淡水の湖や川に生息しています。体色は銀色で、基本的には10センチメートルほどの小型の淡水魚ですが、30センチメートルを超える大きさに成長するものも確認されています。恐ろしい魚と言われるゆえんは、現地の言い伝えにあります。アマゾン川では排尿することが危険だと言い伝えられています。それは尿に反応したカンディルが尿道から体内に侵入すると信じられているからです。実際にカンディルは他の種類の魚が出したアンモニアに反応して獲物を探すという研究があります。侵入した場合は切開による切除手術が必要になり、実際に人体から取り出したとされるカンディルを保存している研究所もあります。ただし、実はそれらの信憑性は薄いもので、現在までにカンディルが体内に侵入したとされる確かな証拠は見つかっていないのが現状です。 4. ピラニアナッテリー。ピラニアとは一つの種類を指す言葉ではありません。
インディオの言葉で歯を持つ魚という意味で、本来は様々な種類の魚を指して使われます。我々がイメージするピラニアとして最も有力なのは、ピラニアと呼ばれる種類の魚の中でも最もポピュラーなピラニアナッテリーでしょう。ピラニアナッテリーはアマゾン川で最も有名かつ恐れられている魚ですが、映画や物語を通して少々大げさに描写されることが多いです。食性としては雑食で、もちろん哺乳類や魚なども食べますが、果物や海藻などもより好みせず食べます。最長30センチメートルまで成長することもあり、主に群れをなして移動します。ピラニアナッテリーの歯は簡単に大抵の獲物を食い尽くすことができます。ただし、ハリウッド映画でよく描写されているような、群れが数分で獲物の身を食い尽くして骨だけを残すという事態はかなり稀で、餓死した魚だけに起こるのが一般的です。 5. 鎧ナマズ。皮膚を覆う骨盤が特徴的な鎧ナマズはロリカリア科に属し、腹部に触覚器官の役割を持つ唇が特徴的な吸盤状の口を持っています。吸盤状の口は驚くべき吸引力で捕食、呼吸を行います。またその吸引力が一番発揮されるのは睡眠や休息をとるときで、岩に吸着することができます。アマゾン川の激しい水流に流されないようしっかりと吸着し、流線形の体で水流を受け流すことができるのです。観賞用としての呼称としてプレコストムス、プレコという名でも知られており、鎧ナマズの多種もアマゾン地域で発見されることがあります。彼らは皮膚の色や形に様々なバリエーションを持っているため、観賞用としての人気が高いです。しかし生命力も強いため、観賞用として輸出されたプレコが飼育放棄され、外来種として野生化することが各地で問題になっています。 6. 電気ウナギ。電気ウナギはその体の形からウナギと命名されていますが、実際は体の構造や生態がウナギとは全く異なるため、別の種類の魚として分類されています。とても大きな魚で、長さ 2.7 メートル、重さは約22キログラムに及ぶこともあります。電気ウナギの最大の特徴はもちろん体に電気を帯びていることです。かなり強力な電気で、威力としては最大約650ボルトもあります。これは人を気絶させるほどの電気を持っているということになります。電気ウナギの体に電気を発生させているのは、筋肉に含まれる発電板と呼ばれる細胞です。肛門から後ろのほとんど、体長の5分の4は発電板だと言われており、これが電気ウナギの威力の秘密になっています。主に泥底で生息しており、夜に活動を開始すると小型の哺乳類や魚を捕食します。死後8時間経っても周囲の生物に感電させることができてしまうため、地元の人の多くは電気ウナギを避けるようにしています。 7. パンケーキスティングレー。パンケーキスティングレーと呼ばれるこの魚は、2012年にペルーのイキトスに流れるナナイ川で発見されたエイの一種です。パンケーキに鼻がついたようなこの見た目から、発見された当時は大きな話題になりました。パンケーキスティングレーを発見したのは、トロント大学の生物学者ネイサン・ラブジョイで、彼は発見当時、種を説明するために必要なだけの標本を集めるのにかなり時間がかかってしまった、大変珍しい魚であり入手するのは困難である、とコメントしています。またこの発見で重要なことは、アマゾンにはまだ発見されていない魚が生息している可能性が非常に高いということだ、ともコメントしており、研究の可能性を大きく広げました。淡水魚のスティングレイは重さ約453キログラムまで成長すると知られ、40種類以上の魚種が発見されています。 8. オオメジロザメ。本来は海水魚であるオオメジロザメですが、
淡水にも適応することができ、主にブラジルの海に近い場所で発見されます。メスはオスよりも大きく、体長は最大で全長400cm、体重 316kg になります。また寿命もメスの方が長く、オスの平均寿命が12年であるのに対し、メスは約16年も生きるとされています。オオメジロザメは浸透圧調節を行うことができる特別な腎臓を持っています。それによって周りの水の塩分濃度を変えることで淡水に適応しているのです。肝臓によって生命維持に不可欠な塩を体全身に再利用することで淡水域への移動を可能にしているというのがその原理だと言われています。オオメジロザメは気性が荒く、人を襲ったという記録も多数報告されています。川や湖などの淡水域は狭い場所であることが多いため、出会った場合には注意が必要です。9. パヤラ。パヤラは別名ヴァンパイアフィッシュとも呼ばれており、ブラジル、ボリビア、ペルー、エクアドルなどのほとんどのアマゾン地域で発見することができます。極端に攻撃的なことで有名なヴァンパイアフィッシュは流れの速いところや急流で最も見られているため、捕獲する場合はさらに困難です。この獰猛な魚は一般的に長さ119cm、重さ約 18kg とされており、その体のサイズの半分ほどの魚、具体的にはピラニアなども捕食することができます。ヴァンパイアフィッシュと呼ばれる理由はその獰猛な性格だけではなく、見た目も由来になっています。牙のような前歯を持っており、その特徴がヴァンパイアに見えることから名前が付けられているのです。またポルトガル語ではペーシュカショーロという名前で呼ばれており、犬の魚という意味があります。10. ツクナレ。ツクナレ、別名ピーコックバスは、南アメリカの北部を流れるネグロ川、ウアタム川、オリノコ川流域の在来種です。南アメリカのとても大きなシクリッドで、主に釣り人たちから珍重されているゲームフィッシュです。ルアーフィッシングでツクナレがかかった際には、とても派手にジャンプを繰り返してファイトをすることになります。体長はおよそ1m、重さは 12kg に及ぶ大型の魚で、釣り上げた時の快感は別格です。また、1年を通して産卵していることも特徴とされており、2ヶ月に1度のペースで9000個以上の卵を産みます。ピーコックバスは主に中層の急流や静かな水域で最もよく見かけられます。肉食の魚で、特にスレッドフィンシャット、カダヤシ、ティラピア、ブルーギルなどの小魚を捕食して暮らしています。いかがでしたか？世界最大の水系に生息する魚たちについては、分かっていないことが依然として多くあります。実際、アマゾン川では毎年新種が確認されています。今回の動画を見て、アマゾン川の魚たちにロマンを感じてしまったあなたは、もうビビットランキングのクルーです。今後もビビッとくる情報をランキング形式でお届けしますので、クルーはチャンネル登録を忘れずに。今回は以上です。また次の動画でお会いしましょう。